ここは琴電琴平線の岡本駅と円座駅の間にある4種踏切川上第4踏切です。琴電琴平発高松築港行きの1080型電車です。この区間のこの辺りの線形は直線で勾配 4.5 ミルです。高松築港発琴電琴平行きの1100型電車です。